그 한국에서는 에비 선수의 따봉좌, 그러니까 좌는 좀 되게 막 신격화? 했는데 그렇게 불리고 있거든요. 그 따봉 포즈를 자주 하는 이유와 따봉을 하고 싶은 기분이 드는 상황은 언제인지 물어봐달라고. 韓国でですね、エビ選手のこうニックネームとして、ダーボンジャっていうのがあるんですよ。で、これは何かっていうと、そうですね、今やってらっしゃるんですけど、この親指を立てるポーズあるじゃないですか。これのことを韓国でダボンというんですね。はい。で、あと、昔からその e スポーツの中でトッププレイヤーの選手のことをポンジャーっていうふうに呼んでるんですけれども、それを多分組み合わせた言葉だと思うんですが、ダーボンジャーっていう、はい。この親指を立てるポーズをやるトッププレイヤーっていうふうに直訳できるかと思うんですけれども、そういうニックネームで呼ばれてるんですけれども、それについてはどう思いますかっていうことと、あとその、この親指を立てるポーズですね。これをやるときの、っていうのはどういう気分の時にやってますか？まずダボンジャ？はい。ダボンジャですか、これって。ダボンジャあ、っって呼ばれていてる。うニックネームですね、わかりまましずた。は。ダはボい。ンジャっていうニックネームはい。がついてるのは、今知りました、ちなみに。はい。今初めて知りましたけど、まあでも、そうやってニックネームをつけて呼んでくれるのは、やっぱり、嬉しいですね。やっぱり、やっぱ悪い意味じゃないんで、結構親しみを持ってつけてくれたのかなって思うんで、本当に嬉しいですね。で、まあ、親指立てるときに関しては、まあ、やっぱりもう、試合前、もう、本当に、それこそ、直前なんで、もう、結構、やったるぜじゃないですけど、行くしかないじゃないですけど、なんだろうな、まあもう、気合ですよね。もう、気合が入れてるって感じですよね、もう。みんなで、手を合わせて、ファイトーとか言うときもあるじゃないですか。まあ、ああいう感じで、ファイトーじゃないですけど、やるぞーみたいな。そういう結構、行くぞーみたいな。試合に戦いに行くぞーみたいな。そういう感じでやってますね。우선 그 별명에 대해서 사실 방금 처음 알았고요. 근데 그렇게 팬분들이 불러주신다는 게 정말 기쁘고요. 왜냐면 그 나쁜 느낌이 아니잖아요. 그래서 아마 뭔가 친근감을 느끼면서 부르고 계시는 것 같아서 정말 기쁩니다. 그리고 그 따봉을 할때 기분이라는 얘긴데요. 그 경기 진짜 하기 전에 직전에 그거를 자주 하고 있는데요. 그거는 뭔가 뭐 하고 말겠다라든가 뭐 가야 한다, 갈 수밖에 없다, 뭐 그런 뭔가 기합을 놓고 있는 그런 느낌이고요. 뭔가 그 예를 들어서 그 팀에서는 선을 모아가지고 뭐 파이팅 뭐 이런 거를 하잖아요, 자주. 뭐 그런 느낌으로 뭔가 그 하겠다. 가자, 뭐, 싸우러 가자, 뭐, 이런 느낌으로 하고 있습니다. 그 LJL에서 본인은 어느 정도 위치라고 좀 생각을 하나요? LJL で、エビ選手、ご自身は、どのぐらいの位置にいらっしゃると考えていますか？それはプレイヤーのうまさっていう意味ですか？그거는 플레이어로서의 그, 뭐, 어느 정도 잘하는지 그런 네, 맞아요. 말씀이신가요? その通りです。韓国人選手も入れてって意味？それか日本人だけ？그 한국인 선수도 네, 포함해서인가요? 전체적으로. LJL에서? LJL 전체 でですね、韓国人選手も入れて。それ連は関係ある。連も関係なく。ラインの상관이있나요？상관없나요？あ、다상관없어요. 그냥. 連関係なくです。難しい な。ちょっと어렵다고하네요。ちょっと待ってくださいね。잠깐만기다려 달라고 하네요。でも自分の判断か。今、コーチに聞こうかと思ったんですけど。コーチ한테 물어볼까 싶었는데, 그, 자기 ちょっと待ってくださいね。판단 물어보시는 거죠? 저 LJL のメンバー一覧見ます。잠깐만요. 그, 에젤 그, 멤버 일람표 같은 거를 보겠대요. 그럼 보면서 다른 질문을 제가 먼저 드릴게요. そしたら、他の質問ちょっと先にさはせい、いいってすくよ。ださい。그 큐베 선수를 좋아한다고 하는데 어떤 부분이 좀 좋은지 좀 물어봐 주세요. 키우베 선수のことが好きだっていうふうに聞いたんですけれども、どの点が好きですか？全部。全部。顔全部も、か。
顔も好きだし、プレイも好きだし、性格もすごく好きだし、配信よく見るんですけど、結構静かなんですよ。うん、静かだし、結構、あ、まあ雰囲気ですね、やっぱりでもね。まあ、雰囲気、性格、チャンピオンプール、顔、あの、あ、全部。일단은요얼굴그리고플레이성격이런걸좋아한다고합니다그개인반성을자주봐요근데개인반성보면은분띵이가되게조용해요네그리고그그런분위기란그성격이란그챔피언풀폭이챔피언폭이란그리고다시한번얼굴네그런걸좋아한다고합니다네그에비상이좀삽이자기돈으로대회를연걸좀처음알았는데그게좀한국에서도좀화제가됐대요좀결과는좀좋았는지또에비선수가지히대大会を開催したっていうことが、その韓国内で話題になっているそうで、あの、キム記者も今回初めてそのことを知ったということなんですけれども、その大会の、まあ、結果というか成果はいかがでしたか？あ、もうすごく、満足できるもので、もともと、スカウティンググラウンズじゃなくて、LGLCS、要はアカデミーリーグが日本ってなくなっちゃったんですよ。うんで韓国ってあるじゃないですか。CK かな。ただ、日本が、その CK に、相当するものがなくなっちゃって、新人発掘の機会があんまりにもないなっていうのを思って、開催したんですけど、まず、結論だけ言っても、優勝したチーム、まあ、5人中2人が、DFM のサブメンバーとして加入しましたし、1人もコーチの人も3人いたんですけども、1人も DFM のトライアウトまで招待して、まあ、ゲーミングハウスまで一度も入れたぐらいなんです。まあ、ちょっとあんまりその人が条件面とか、いろいろ、追い上げがうまくいかなくて、やっぱり入ってはいないんですけど、ただ、間違いなくその、プロ、に対する登竜門というか、その、発掘の場を用意はできたのかなと思いますね。一旦、너무너무満足하고있습니다、결과에대해서。원래、AJL 에서는、2部リーグが있었어요。근데、그게、없어졌거든요。네。한국은아직또2部リーグが있잖아요。근데、일본은없어졌기때문에、신인선수발굴할기회が、완전히없어졌거든요스카우팅그라운드라고있긴한데좀많이없어진상태입니다그래서그런거를감안해서개최를한거고요결론적으로는그우승팀5명중에2명이그 DFM 서브멤버로들어갔고요그리고코치도3명이있었는데그중에한명이그 DFM 그트라이아웃을받고요그뭐그분은좀약간조건이안맞아가지고그가입하기까지는그렇게이르지는못했는데어쨌든간에약간그프로선수가되기위한어떤그런등용문등용문이라고하죠등용문이된것같고요그발굴할수있는그런잔설을마련할수있었다라고생각합니다그에비선수는알지모르겠지만한국에서지금팬이되게많아요좀아、네、알고있는지하고팬들에게한마디한다면에비선수가고손지가どうかちょっとわからないんですけれども韓国でファンの方がとても多いですなのでそういったファンの方に何かコメントいただけますかめちゃくちゃ嬉しいですありがとうございますカオさんハモニだあ진짜감사합니다 아니それだけ これだけです아、네、いやこれ、これ以外にもありますけど、まあ、まあまあまあでも、まあ、もうちょっと長くした方がいいですか아좀더길게얘기할까요정말감사합니다라는기쁩니다감사합니다라는말밖에안하셨는데 네길게얘기해도상관없어요아
もうちょっと喋っていただいても大丈夫ですか。本当に、まあ、韓国の皆さんに応援してもらってるってことは、本当に本当に嬉しいです。で、まあ、最近はもう本当に、なんだろう。そういう本当に応援してくれる皆さんの、なんだろうな、皆さんをがっかりさせないためにも、もっと頑張らなきゃって思いますし、本当に、応援してくれてる皆さん、ちょっとこんな、あまり言い表せないんですけど、本当に感謝しています。ありがとうございます。네、정말로한국에서응원해주시는팬분들계신다는게정말정말기쁘고요그리고그렇게응원해주시는해주고계시는여러분들을그실망하게그실망하지않게하기위해서보다더열심히해야겠다라는생각도들었고요예그리고정말뭔가그말로는표현할수 없는그런느낌인데정말감사하고있습니다그일본서버솔로랭크1위에대하고이제그솔로랭크1위에대한의미하고좀일본리그오브레전드가좀어느정도발전가능성이있는지좀물어봐주세요ちょっと話題変わるんですけれども、日本サーバーで、ソロランクで1位を取ることの意味とですね、それから日本で LOL が、まあ、発展していく可能性っていうのはどのぐらいあると見ていますか？日本サーバーで1位を取る意味は間違いなくあります。なぜなら、日本サーバー1位っていうだけで注目されるから、注目されるからです。で、注目されると、スカウトされる可能性も上がるし、まあ、プロになれる。まあ、というかまあでも、そもそも、日本サーバーを回してる人たちが全てプロになりたいわけでもないとは思うんで、まあ、なんだろう、プロになれるのが、いいことって言ってしまうのはただあれなんですけど、まあ、ただ、日本サーバー1位になることは、もう間違いなく価値があります。まあ、なんでなら、プロチームもすべてやっぱりレートを最重視しますし、日本サーバーだろうが、どこのサーバーだろうが、ランクが高い人ってのは、やっぱり何か才能だったり光るものがあったりするので、本当にレートは高くて、無駄なことは一切ないですね。はい。日本サーバーで1등이된다는게、의미가있다고생각합니다일단일본서버에서1등된다면은주목을받을거고요주목을받으면은그프로팀에서스카우트가능성도올라가고요그렇게프로선수가될수있는가능성도올라간다는얘기죠물론그일본서버에서열심히하고있는사람들이전부다프로선수가되고싶다라는건아닐거예요아마그래가지고프로가된다는게그마냥좋은일이라고만말을할수는없지만그래도정말그일본서버1위라는거는가치가있다고생각합니다틀림없이가치가있어요그리고프로팀같은경우에는역시그런점수를그최우선으로중요하게생각하고있고요그어떤팀도그렇게생각하고있을것같고요그리고그어느서버에서도랭크가높은사람들은재능이있다고생각하고요그래서그런그1등을먹는다는게헛된일아니라고생각합니다아ちなみに日本サーバーの今後について喋ってないけど大丈夫ですか아그일본롤에대한그런미래에대한얘기그것도그것도같이아아日本の LOL の発展の可能性ですよね。の話、お願いします。まず、日本サーバーの発展の可能性については、まあ、間違いなく発展するとは思います。まあ、なぜなら、リーグオブレジェンドがとても面白いゲームだからです。ただ、成長はするとは思うんですけど、どれぐらいの、速度で成長するのかっていうのは、正直全然わかりません。ただ、まあ、ロールの人気をもっともっと日本で高めたいなら、ライオットジャパン、そしてユーザー、そしてプロプレイヤー、インフルエンサー、まあ、それぞれが自分たちの仕事をするべき。で、
あするべきというか、まあ、して、LOL をどんどん盛り上げていかなきゃいけないなと思ってて、アライオットゲームのジャパンに関してはもう本当に運営を頑張ってもらったり、まあ、僕らプロプレイヤーは大会で勝つっていうのがもう一番の、日本のロールに対する、まあ、貢献できることなのかなと思ってますので、まあ、僕たちがそこは頑張らなきゃいけないなと思いながら、やっていますね。일본의 LOL 발전가능성은틀림없이발전할수있을거라고생각합니다 그이유는 LOL이 정말재미있는게임이기때문입니다근데 어느정도발전할수있을까어느 속도어느정도의속도로발전할수있을지는저도잘모르겠고요근데 LOL 인기를올리고싶다면은그라이엇재팬그리고유저분들그리고프로선수들또그인플루엔서분들그런분들이그자기가할수있는일을다해야된다고생각합니다라이엇재팬같은경우에는우선운영으로잘하셔야되고요저희프로선수같은경우에는그대회에서그이기는게가장그뭐라해야지그도움이될수있는네그런거라고생각하고요그래서열심히해야겠다라고생각하고있습니다